こんにちは、ゆうです。パズドラのお時間です。はい、今日はですね、あの無課金サバカシバリマルやっていきたいと思います。今日やっていくのはですね、はい、構成というのかな、構成チャレンジ制限時間20分ですね。はい、これに挑戦、初見チャレンジしていきたいと思います。一応ね、構成チャレンジ、YouTube でね、構成チャレンジって調べて、どのダンジョンかは、ちょっとね、お一方だけね、登録して、チャンネル登録させていただいてる実況者さんの動画を見させていただいたんで、初見とはね、言わないんですけど、見てるんですけど、一応初見チャレンジということで、挑戦していきたいと思います。はい、こちらですね、ディオ、ビッグマム、はい。僕がね、ビッグマムをね、持ってったらよかったんですけど、柴犬マンね、ビッグマム引けなかったんで、交換の弾もなかったんですよ、確か。だから、ほんまね、これ逆の方がいいんですけど、しゃあないんで、ディオ使っていきたいと思います。ディオリーダーで。はい、ご紹介しましょう。はい、ディオにね、リラチェン耐性にスキルチェーン2つに、マグニートの武器つけてます。はい。で、トリッシュですね。トリッシュに、聴覚性、なんてっけ、2A のプラス圧縮のやつと、スキルチェーン4つ、HP プラスプラスを2つつけております。あと、アシストが、バギーの武器ですね。これでね、悪魔タイプ追加しております。はい、カイドウですね。カイドウに、無効貫通、スキルチェーン2つに、これはキャプテンアメリカの武器ですね。はい。で、これがティエラがですね、悪魔タイプじゃないんですけど、僕ね、動画の拝見させていただいた方が使っておられたんで、はい、入れさせていただいてます。はい。で、聴覚性が無効貫通にスキルチェーン2つですね。で、チョッパーですね。チョッパーに聴覚性回復プラス、毒目覚め耐性、お邪魔、邪魔邪魔シャワースキルチェーン2つ、イノセントメモリアルですね。はい。で、フレンドさんのビッグマムに、スキルチェーン2つ。で、多分ね、マシンタイプがめちゃくちゃ多いと思うんで、マシンキラー3つね、付けさせていただきました。無効貫通つけるのはね、ちょっともったいないかなと思ったんで。で、アシストが、バレンタイン・クシナダ姫つけてもらってますね。これで、暗闇と、毒は 100%。で、雲もお邪魔もバッチリ。で、お邪魔だけね、お邪魔だけ、ちょ、100% じゃないんですけど、クリアできたら OK ということで、それでは対戦よろしくお願いします。ちょっとね、いろいろミスっちゃったんすよ。なんせね、初見チャレンジだったんで、はい。内容は、動画一つ見ただけなんですけど、いいでしょう。それは言い訳しないっす。僕がヘボかった。はい、これ4色決まってるね。あー、電色決まってるわ。またいや、それはきつい。 OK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  で、これを使って回復3色だけでいこうか。こうか。これね。あ、4色なっちゃった。あー、やばい。それやばい。それやってる。それはやってるよ。そして、ヘイストかけて、で、始めよう。暴力の世界使って、で、レイセントフォース使って、で、ビッグマム使って、これでどうや？はい。これ根性まで削ったからあれやんね。いけるよね、多分。リオの固定ダメージがね、まだあれなんですよね、多分。これぐらかった。全然上がらねえな。はいはい。いやー、これきついなー。100万円がかかってるから。ここにね、ここにチェックして、じゃあ、
ちょっと4色だけ。OKOK。で、スパイスガールが上がってくるんで、軽減貼れると。OKOK。よいしょ。OK。スパイスガールね、僕は忘れずにね、行きましょう。はいはいはい。いけるかな？いけるかな？いや、それはまだんちゃう？あ、いけるんか？あ、一体残しちゃった。いけるんか？じゃあ、D を変身させて、OK。で、遅延かかったから、とりあえず、体勢と直して、はいはいはい。で、まあまあ適当に1個もスキル貯めたいんでね。うわー OKOK。まあいいか。時間もあるしね。時間もあるし。まあいけるなら行ってほしいぐらいで。そんな都合よくはいかないか。じゃあ、これ使っちゃおうか。フォースエクシード。はいはい。はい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 。ちょっと今更ね、今更その、何チャレンジだったっけ？構成チャレンジか。周回遅れんなね、気もするんですけども。まあ、挑戦はね、したいということで。よっしゃー。9コンボ挙手、ゴールドカウル、クモは大丈夫、メタルカウル、テープも大丈夫。よし、さあこっからね暴れましょう。でスパイスガールのね、このバギー船長のね、あの帽子があるから4色何だっけ、4色、あ、そう、強化があるんですけど、まあ、それ以外、もうほぼメイン、ね、あの、攻撃ソースが、2way なんで、まあ、そこはね、ちゃんと意識して頑張っていきたいなと。いやー、ちょっと、回復力減少、ちょっとこれ怖いんで、スパイスガールは大丈夫だね。次はね。はいはい。回復が、はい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 、いやもうよ、あー、よいしょ、オッケー。さて、おー、リアチェンカ、おー、これうわい、よしよしよし。で、スパイスガール使って、いや、マジでね、ビッグマム取っとけばよかったなぁ。ビッグマム、絶対あれでしょ？皆さん、ビッグマムの1体や2体持ってるでしょ？よいしょ、はい。アシスト毎回持ってるよ。お勝者の流星、ドッグメガメ。大丈夫。はいはいはい。ここも問題なくいけそうっすね。ほな。回復よっと意識してね。あ、闇がないんか。闇ないから、まあまあ、こんな感じでいいでしょう。落ち込んだしか。よいしょ。OK。多分、ビッグマムにね、マシンキラーめちゃくちゃ強いっすね。私と戦ってもらうと。はい。前。あー、それはあかん。やったあかん。それはやったあかんよ。それはやったあかん。それはやったあかん。どうしよう。どうしよう。視界打ってないな。
いやちょっとザワールド使うか。ザワールド使います。時を止まれ。はいはい。時は動き出す。オッケー、よいしょ。ザワールドじゃなくて時を止まれっていうスキルやったんですね。オッケー。はいはいはい。ちょっとルーレット反則よ。名交換通は、指減らしは大丈夫なんで、色あるね、色あるね。無交換はめちゃくちゃ張ってるんで、張ってるっていうかね、洗剤振ってるんで、多分ね、いけるんじゃないかなと。ビッグマウン使ってもいいんですけどね、クシナ貯めたいんですよね。いやー、ちょっと、よー、オッケー。ちょっとこれ、溜まっちゃったか。第二発見使ったらよかったな。やばいな、これ。ワンチャン、ここで、負けちゃう。はい。でも、固定でいけんか？固定でいけんか？オッケー！いけた。よっしゃ。はいはい。見てください。おー。腰が綺麗でしょ。あ、また無効貫通。また無効貫通。色はね、ないっすね。はい。色ないから、キー待とうか。ちょっと、そんな高度なことができるかわかんないですけど。これで。いや、じゃあこれでうるさい、もう。もう、そこにキー振ってくれるだけでええねん。あかんか。あかんか。ちょっと、大丈夫？そんな意地悪しにくいじゃん？オッケー。スパイスガール生き残ってるよね。うん。で、色は、あると。はいはい。回復を中止もしなあかんのね。もう、キー捨てようか。いや、ちょっと。キーはね、そんな火力ソースになる子がいないんで。いや、ごめん、嘘やった。いやー、水吸収。ちょっと雷鳴発揮使おうかも。あかん、でも、水吸収やのに、カイドさん暴れたらどうしよう。オッケー。大丈夫ってなんかありましたよね、昔。はい。もうこんな喋ってて時間大丈夫かな。オッケー。おし、よし。キューグルは。はい、ブリキッドですね。また吸収。痛い。スパイスガール。おぉ、危な。押せた。回復ないんで。どうしよう。回復ないか。一応ね、これ使っ、チョッパー使って。んで、ちょっともうこれ使っちゃおう。はい。もう、これが精一杯できる街。ちょっともう一回復ってきて。いやー、やばい。先生やめてよ。これ指減らしだけやったかな。吸収か。いやー、耐えた。ほら、危ねえ。オッケー。ちょっと吸収はね、ちょっと待ってもらって、ちょっと軽減だけあって、はい。
オッケー、はいはい、もう、あ、そうそうそう、まずまずな回復。雲は大丈夫だけど耐えれる。痛い、回路使おう、回路使おう。よしよしよし、カイドウさん回復よって作ってくれるなんて、なんて優しい。それに比べて、それに比べてあんたらは、ここに出てくる奴らはボッコボコに殴りやがって、そんなんで、そんなんでやっていけるんか人生。オッケーオッケーオッケー、よし、痛いって、もう、よしよし。で、これ使って、で、ビッグマムのあと3ターンか。オッケーオッケーオッケー。あ、これ3色、いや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 、あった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 、危な。謎の L 字。謎の L 字。もっと分割しりゃよかったな、うまくいくこと。まあ、多分いけるんちゃうかな？よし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 。よし。一回。いらっしゃいませ。ありがとうございます。私の気持ち上げる。うわー、それはまずい。それはまずいって。これ、爆弾消したら何もしてこなかったんでしたっけ？おぉ、オッケー、オッケー、オッケー。それならええよ。ちょっと、闇、まあ、いいか。これで、もう見えるとこだけでやっていくしかないよね、そんな。ないものはないってね、ジンベイの親分も言ってたからね。オッケー。そんなに、そんなに暗闇降ってくんでも。はい、オッケー。オッケー、オッケー。12回ね。なんだっけ。お犬ちゃん。ワンちゃん。瀬戸。ちょっと見えるドロップ少ないな。ちょっとライン兵発見使おうか。あと5分になってきた。時間が。やばいやばい。水。これ水やね。水持とうか、じゃあ。一応、四つ消しにして。はい、これで。やばい！やーい！やばい。ああ、耐えれた。ちょっと持ち込んなしとか、してきよったな。あかんあかん。お口があれ。お口があれ。お口があるよ。いや、これ、どっちか見るべきやったな。オッケー。今さら10コンボいってもね。オッケー。はいはい。はい、13回。いきますよ。何を？ヘブンズマジック。ブラックマジックやったっすよ、今日ね、僕。いってー、ちょっと消せない。回復しないのは、ちょっとあそこを使って。んでね、いやー、これ使うか。闇も。いや、ちょっと待って、これやばい。あー、あった。よかった。ちょっと休憩やねん、ここ。いけちゃうんかい。はい。はいはい。14回。見る、水見る。何や、水見る。時間限られてるわよ。いったー。ケチョッパー使ってなかった。いやー、でも4ターン待ってくれるんやもんね。高速で。高速で。いやー、ちょっと、それは、ないで。
やっぱり行動ターン変わってやる。ラストチャンス、そんな言われたかて、そんな言われたかてラストチャンスを、そんな言われたかて知らんがな。よし、もうこれでね、コンボ加算、コンボ加算してもうて、ね、はい、はい、はい、いや、これ1個もらおう、1個もらおう、1個もらおう。いや、ちょっと、あー、ドロップ間違った、ドロップ間違った、水で持ってると思った。いや、いやー、くっそー。あら、ちょっとリベンジします。